風が風が強いです切れない。寝袋から出れません。眠い。ただいま7時50分。季節外れの春の嵐らしく風が強いです。おはようございます。まだ寝袋から出られません。でもお腹空いたんだよな。超お腹空いた。出られない。あったかい寝袋。外が荒すぎて出られないです。喉が乾燥するのでマスクしてます。お腹空いた。パーズしました。これから昨日できなかったキャンプをやります。 GO。 簡単ホタテのバジルアヒージョ、楽ちん料理です。アヒージョ、おいしそう。昨日から食べたかったネギのアヒージョいただきます。お、赤っ。おいしい。めっちゃうま。次はホタテいただきます。
はい、じゃあ昨日から極上三つ星キャンプの撮影で、千葉の上瀬音キャンプ場にキャンプしに来てます。昨日とは打って変わって天気が良くてよかったです。今日はのんびりキャンプしちゃいました。さあもう撤収も終わったので今日はこのまま帰ろうと思います。気持ちよかった。次のキャンプはどこかな、群馬かな。では次のキャンプで会いましょう。いいと思ってくれたらグッドボタンとなんだっけ、チャンネル登録よろしくお願いします。